埼玉県美里町の養鶏場で昨日、鶏が大量に死んでいるのが見つかり、詳しい検査の結果、高病原性の鳥インフルエンザと確認されました。昨日、美里町の養鶏場で鶏が大量に死んでいるのが見つかり、簡易検査で鳥インフルエンザとの結果が出ました。埼玉県がさらに詳しく遺伝子検査を行ったところ、高病原性の鳥インフルエンザウイルスと確認されたということです。このため、今日未明からこの養鶏場のおよそ1万7000羽の鶏の殺処分が始まり、半径3キロ以内を移動制限区域に指定するなどの防疫措置が取られています。